すぐに勉強を始めたい方はこの時間までスキップしてね。こんにちは、ももかです。はい、というわけで私ももか本日英検が終わりました。はい、まあ、最近ね期末テストがあってやっと終わったと思ったらまたすぐ1週間後に英検っていう、今年の3年生はねそういう英検を迎える方多いんじゃないでしょうか。テスト終わってすぐ英検みたいな。どうですか皆さん、英検テスト終わってすぐでしたか？もう私もうすぐすぎちゃってほぼ諦めてたんですけど、まあ、ちゃんと一応1週間勉強してね、はい、まあ、今日だったんですけど、意外とまあマークシートだったのでちょっと助かりましたね。はい、あれマークシートめっちゃいいと思う。まあ、ちなみにこれ今私ふと思ったんですけど、これあの英検受けるとか動画であの言いまくっちゃったんですけど、落ちたらどうするんでしょうかね。まあ落ちたら落ちたでも一生話には出てこないと思うので、まあ、その時はちょっとお察しください。というわけで今回は毎月1回やっております一緒にお勉強動画やっていきたいと思います。まあ英検の後でね、まあ本当は昨日ね勉強するときに一緒にね撮っちゃおうかって思ってたんですけど、あの勉強できる友達にちょっと聞きたいことがあったので、なんかそれをさここでこうやってやっててもなんかサボってないみたいになっちゃったら嫌なので、ちょっと今日また別で英検終わった日にまた勉強したいと思います。というわけで本日はちょっと久々に、まあ、リクエストあったんですけど2時間というわけでやっていきたいと思います。まあ60分2本勝負ですね。意外とね長時間編のリクエスト多いんですけどね、まあ私的にはこれぐらいが限度というわけで勘弁してください。これマックスです。それでは行ってみよう。まず1時間いきますね。よいスタート。 OK。 ちなみに今日は数学やります。家庭教の宿題ですね。
ょっとあれルーズリーフケース持ってきますね。ちょっと軽くやっぱまとめようと思います。ルーズリーフケースね、意外とねあんま使ってないっていうか、使ってるんですけど綺麗にまとめれてないからね、ちょっと綺麗にまとめ直そう、次のテストに向けて。シールが欲しい。ちょっと後でね、撮影用にダイソーにお買い物しに行くんですけど、その時についでにちょっと買いたい、この、ルーズリーフのファイルに使いたいものがあって、この横のさ、ところにさ、社会とか数学とかをさ、貼りたいんだけどさ、いいやつないかな、テープみたいな。
危ない。Mm-hmm, so shall we.
はい。というわけで一旦ね、1セット目の1時間終わりました。ちょっとトイレ行ってきますね。チャンネル登録してね。はい、お待たせしました。では2時間やっていきます。ちなみに最近のあれにハマってるんですよ。あのイカゲーム、今めっちゃ流行ってるあのドラマ、韓国ドラマあるじゃないですか。それを見ててめちゃめちゃ面白くって、かすごいさ、あのだるまさん、これあのここがこっちピアスミだ、あここがこっちピアスミだみたいなやつあんじゃん。あれ TikTok でめちゃ流行ってるじゃん。あとあの肩抜きのやつ、こうやってみたいなやつ、それでちょっとあの見てみたらめっちゃ面白くって、あれさ今9話まで出てんじゃん。あれでも完結してんのかな。今7話ぐらいでもうすごい一気見しちゃってますね。マジ面白い。ちょっとグロくって、ちょっとっていうかだいぶグロくって、結構悲しくなるタイプで、心が悲しくなるやつじゃないですかあれ。うちああいう系を見るのが初めてで、あんなグロいのも大丈夫かなって思ったんですけど、全然大丈夫でした。で、悲しいのは結構悲しい。マジ号泣した今日。本当に。はい。じゃあ、第2ラウンド始めさせていただきます。あ、タイマーつけてない。行こう。だ。こういうやつってさ、真っ白にただ描くんじゃなくて、こういうちょっと色をね、入れないとうちね、集中っていうかね、見る気失せるんですよね。風すごいね、今日。ちなみに今日台風直撃説ある日なんですけど。だから多分今ちょうどマックスなのかな、風がすごくって、今日帰り、学校の帰りもマジ風やばくって、もこんな風こうなりながら帰ってきました。なああいう風に思いっきりこう煽られてる時に友達たちと帰るの何気に楽しかったりする。
中2のやつやってますけど、あれですからね、あの中2のレベルとかじゃなくて、あの次のテストで中2の範囲のやつを使ったのが出てくるから、おさらいしてるだけですからね。これわかりますか？めっちゃ蚊に食われた足。
数学はね、0.3 じゃダメだよね。ちょっとめんどくさくて今日買えなかったけど。文字書く系だけだ。
風がやばい。めっちゃブーボーボー言ってる後ろで。窓側で。めっちゃ気になるし怖いんだけど。ここ窓、うちの家窓めっちゃ、なんか窓が薄いわけじゃないんだけど、めっちゃね、外に音が聞こえちゃうから、あんま大声で叫べないんですよね。だから余計ね、外の風の、何？騒音とかがめっちゃ聞こえる。ほぼ気分は外。
何してんの？うち、めっちゃ無意識にここにめっちゃ書いてたんだけど。ありえないわ。何してんの？ああ、もう最低。治りました。修復。
もさ最初より頑丈になりました。はい、というわけで2時間終わりました。チャンネル登録してね。はい、というわけで今回は、ちょっと最後触覚出てきちゃったんですけど、毎月1回やっております一緒にお勉強というわけで、今回はリクエストが多かった2時間というわけでね、ちょっと私からしたら長めにやってみました。いかがだったでしょうか。いや今日はね、英検で終わってそのまま直その日の夜にこの撮影したんですけど、意外とね、結構集中力なくてやばそうだなって思ってたんですけど、結構こういうなんか何宿題とかも今日そんななかったので、こういうなんかキャンパスのこのファイルにちょっといろいろまとめたりするの結構好きなのでね、すごいこれができたのがね良かったと思います。結構こんなのねすることないですから私。そうこういう時にねやれて本当良かったです。ちょっと今日やってなんかやる気がついたので、これはちょくちょくやっていけたらなって思います。というわけでぜひ皆さんのね一緒にお勉強する時の参考というか、お供に役に立てたら嬉しいです。それでは皆さんバイバーイ。これでやっと英検が終わった気がします。